これか限定の。そうです、これが、はい、全部ハンマーブレードのタイプ。普段のってただのウイローのピラーンとした色なの。そうですね、あのツルンとしたやつとあとこのハンマーのコンビなんですよ。あー、ただ全部これがハンマーブレードになる。これがキーキャス限定みたいですわ。ちょっと触ってみていいですか。あ、いいですいいです、どうぞどうぞ。これが噂のトレジャートラップ。いや、今回のキープキャストで、いや、何個か昼とか出て買い物できたんですけど、一番欲しかったのがこれで、で、俺、はい、休憩中3周ぐらい回ったんですけど、ブースの場所が分かんなくて、すぐそこですわ、ほんまに。目と鼻の先だったの、俺もう朝仕事サボって行かよかったなぁ。ほんま、よう釣れるんですよ、これ。でも亀山とかでも全然食うと思いますよ。いや、本当今亀山こっからあと1ヶ月が勝負なんで、はい、あ、これが一番効くんですよ。絶対効くと思いますよ。俺元祖アラバマしか持ってないんですけど、あの龍儀さんのやつも買えなかったし、はい、これも買ってないし。店頭って大阪だと結構並んでますよね。一応、まあ、今は並んでますけど。あ、本当ですか。通常バージョン、通常バージョン並んでます。あ、じゃあ通販だったら関東からでも買えるかも。まあ、買えると思いますわ。あと、はい、通販であれば岐阜のバックラッシュさんとかで通販やってるんで、はい、もし在庫が残ってるんであれば全然多分買えると思いますよ。わー、こんなやっぱ専用ケース、これは通常バージョンもこのケースで売ってます。このケースですね。で、ハンマードバージョン、キープキャスト限定、オールハンマード。羨ましい。これは羨ましい。で、あえてこのここのセンターだけにあのケイティックのスイングインパクトの 3.5 インチつけて、はい、周りつけずにやるのも釣れるんですよ。周り何もつけないんですか。もうつけないですね。で、ブレードが追加で売ってるんで、ここにちょっとカスタムで全部つけるんですよ、周りに。はあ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 。これもここシングルでっていう使い方も結構釣れたりしますね。それが OK だったら、あの亀山とか関東のダムの大会ってみんなアラバム禁止なんで、だからそうなるとアラバマっていうリグじゃなくなってくるんで、スピナーベイト。いや、ただルールブックでそのそれと勘違いされるようなものも投げちゃダメってルールがあるから、そういった具合悪いですね。ビアコオープンとかの大会は OK なんですよ、そのチューニングで。アラバマ OK なんですか。アラバマはダメなんですけど、このチューニングは OK、 チューニング出した状態であれば OK なんですよ。勉強になります。フックが1個しか付いてなかったら大丈夫です。周りに付いてた具合悪いんで。うわー、ちょっと羨ましいけど、元祖アラバマで頑張りますよ。すみません、ね、ありがとうございます。小さいですけど、これよく釣れて、はい、パチョンと締めるところをじゃあこう、はいはい、これが何かに使えるかわからないんですけど、一番欲しかったのは、この箱すごいですね。ドリームエクスプレスのトレジャートラップ、これをですね1個手に入れることができました。ですね、こうですね、あのちょっとキープキャストの会場にいたらですね、あの動画見てますよっていう方から、これトレジャートラップ買ったんですよ、今日何買ったのなんて言って、これ買えましたなんていう感じで見せていただいて、で自分ちょっとですね、あの買いに行けなかったんですけども、でも売り切れちゃったよななんて話していて、もうだいぶそうですね、終わりの蛍の光が流れているぐらいの時間だったんですけども、ああいいな、よかったねなんて話していたら、で、あのちょっと片付けなんかを始めていたらですね、釣り子さん、これまだ買えましたよ、あと3個ぐらい残っていて買ってきました。そこでお金を払ってですね、視聴者の方が買ってきてくれたので、無事自分もですね一つ、手に入れることができました。これ限定バージョンっていうことみたいなんですけども、まあ自分無類のアラバマリグ好きですからね、こういうやつで価格はですね3000円の消費税っていうことで、まあまあまあルアーの中ではちょっとお高いジャンルかなと思うんですけども、まあ丁寧に作られていて、なおかつこの箱ね、この手の箱がついてくるっていうことで非常にですねこれ気になっていたんですけども、じゃあ早速ですね開けて中の方を見ていきたいと思います。よいしょ。ねえ、あれ会場でもちょっと見たことなかったんでじっくり見せてもらったんですけど、改めて家に帰ってきて、こんな感じです。で、説明書が入っていて、
わー丁寧。自分でもねアラバマリーグ作ったことあるんで、なかなかこれはですね、それで丁寧です。頭のとこのこのなんていうんですかね、溶接部分とこの角度にもう最初からこれで行ってくれっていうベストセッティングな角度に曲げられていて、でこれですね、これが通常のだと普通のウイローのブレードなんですけども、ケープキャストの会場のこれ、このハンマードの見えますかね、このハンマードのブレードがついていて、でまたパイプがあって、このスリーブでしっかりと強力に止められている。でサルカンでスナップ、はあ、何にしてもちょっと見ても分かるですね、この作り込み、すごい丁寧に作ってるんですね、手作り手作りで。で冬の間、ハンドメイドで作られて、で店頭に並んで、ハイシーズンになったら庄司プロも、ガイドとか釣りの方で忙しくなると思うんで、まあ1年のそのタイミングがある時で作って、釣り具屋さんにバーッと並んで、でまたしばらく待たないと手に入らないっていう流れだと思うんですけども、今回キープキャストの会場で販売されていたっていうことで一つ手に入れることができましたね。これからまだですね、3月なので、なんですかね、スポーニングの時期に差し掛かってくるとですね、結構自分の投げてるイメージだと亀山ダムなんかだと途端に釣れなくなるんですね。バスがちょっとこれから繁殖だなんていうモードに入ると、これですね、まああんまり釣れなくなるので、そのちょっと前ですね、産卵前に少し体力蓄えておくかなんて言って、こう餌を荒食いする冬から、春になって、それでちょっと体力つけるぞっていう時にすごい効く時があるんですよね。あとはワカサギが産卵で川の上流域に集結するとか、まあ、そういういろんな要素も相まってなんでしょうけども、まだまだですね、もう何回かの兆候では効くんじゃないかなと思うんで、一つ買ってきてみました。買ってきてもらいましたですね。でこういう説明書がついていて、どういうことが書いてあるのか、おすすめのセッティングっていうことですね。あー、これもまた丁寧に説明書が、すごい分かりやすい説明書があって、どういうことかな、おすすめのセッティング、ジグヘッドはアイアンクローを使用、外アーム3つに 2g を3個セット、残りの真ん中と外アームに 3g、 ウィードトップが 2.5 メートルで使用、水深が深くなると 3g のジグヘッドを 3.5 グラムにウェイトアップっていうことで、この3箇所には1段階軽めの、まあ 2g って書いてありますけどね、 1.8 グラムとかでもいいかもしれないですけども、をつけて、でバランスを取るためにこの1個のアームと後ろのアームには 3.5 グラムとか3グラムとか、ちょっとこの外角より重め、気持ち重めのやつをつけてくださいということで、それによって多分姿勢が安定してくるりんぱってならないくなるんじゃないかなっていう感じですけども、でアームの角度の合わせ方、まずラインアイ、赤色の部分を左手の指で押さえて、ここを指で押さえて右手人差し指のアームの下、緑色に入れて持ち上げるようにして、ずれたら合わせてください。こんな感じですかね。でこの箱から出した吊るしの状態っていうのが一番ベストのセッティングだから、まあ、この角度をよーく覚えておいて、まあ、今回なんかこれ動画なんで、もし現場でずれちゃったよなんていう時はこちらの動画を見ていただければ、どんな角度だったかな、わかんなくなっちゃった場合、大体こんな角度ね。な
んていうか一般的な本当傘っていう感じの角度ですかね。こんな感じの角度、ハンマードタイプって書いてありますね。種類の違うブレードをつけることで反射が使うことでバスが擦れさせない効果を感じています。同じエリア場所を巻き続けるときに効果を実感してもらえると思いますってことで、このブレードね、これがついていることによってバスを飽きさせないってことですね。でブレードの種類をハンマードとプレーンタイプを組み合わせることでフラッシングをミックスさせることがアピール効果、擦れさせないことが効果がありますということで、まあこれ以外にもそのウィローのプレーンタイプですねとかをつけることによっていろいろと、チューニングができるよということで、あとは、あこの前買ったなぁ、ケイテックのスイミングインパクト 3.5 インチとか G クラックのジャイロスター 3.5 インチで対応している。肝は全てのジグヘッドにつけるカラーを変えること、合わせるんじゃないですね、全ての色を変えることでバスを飽きさせない効果がある。あー自分なんとなく全部同じ色で揃えてアラバマ投げることが多かったんですけど、微妙にこうカラーを変えることによってバスを飽きさせない、そういうことをされてるんですね。でトレジャートラップは琵琶湖の秋から冬にかけて食物連鎖を考えて開発したアラバマ系リグ、夏から秋の台風によって琵琶湖の水位が上昇することでアユが何個のエリアにある小規模河川に遡上して産卵、約10日ほどで孵化し、比喩を、アユの稚魚ですねが湖に入ってウィードエッジで回遊する。この回遊している、比喩を捕食しているのがハス。このヒューオとハスをイメージできるアラバマ系リグがトレジャートラップ。トレジャートラップのブレード部分がヒューオで、アームの先につけるジグヘッド&シャートテール系ワームがハスのイメージで使ってください。ベイトを捕食している魚ハスは周りが見えていないパニック状態になることから、この捕食行動に入っているハスをバスは一番簡単に捕食できる状態。トレジャートラップは巻くだけでまあこの状態演出できる。今年のトレジャートラップはタイプ2になっております。琵琶湖南湖のウィードエリアでより使いやすくするためにアーム部分にパイプを使用しました。取扱い注意が最後に書いてあります。トレジャートラップを使っていてウィードが絡んだ時は手でウィードを取ってください。ルアーで水面を叩くことでアーム部分が破損することがあります。十分に注意してください。で、釣り以外のことには使用しないでくださいということで、まあこれはね傘としては使えませんので、ね、ここ空いてますんで釣り以外のことにはまあ使わないでくださいということで、こういうものすごいですね、アラママってどういうことかよくわかんないよっていう人はこの説明書を読むと釣れる気しちゃいますね。ところが関東にはハスとかあんまりいないですからね、うん、基本はこれがすごい小魚ね、ワカサギの稚魚を演出していて、でこの後ろにつくワーム部分っていうのはこのキラキラした小魚を追うフィッシュイーターなんですね。そのセットをさらに巨大バスがガブッチョと食いにかかってくるって、こういうストーリーがあるんですね。まあまあまあアラバマリグということなんで、本当はあの好きな人嫌いな人は分かれる、ルアーかと思いますけどね。ただね、まあ一回投げてみては欲しいですけどね。よくブラックバスが周りの針にいっぱい引っかかっちゃってかわいそうとかそういったコメントもありますけども、自分アラバマリグ出てからもう出た年からずっとですね、関東なんかでも使ってますけども、結構ごついタックルでゴリ巻きで釣ることが多いんで、一本の針にかかったら他の針ってそんなかかんないんですよね、バスに。まあ例えばランディングネットの中に入れてごちゃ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 したりしたらまあ引っかかる場合もあるかもしれないんですけども、結構固めの針なんか使うんで、まあけっうーんなんですかね、周りの針がそんなに引っかかってる姿ってほんといっぱい釣ってますけど、何回見たか見ないかぐらいで、そういう風に考えるとまあよっぽど例えばトリプルフックが3つついたね、ミノーとかああいうやつの方がまあプロの方なんかもあえてバレないようにこうズ
豆返しなんて言ってこう他の針を選ぶたりかけたりとかね、あっちの方がよっぽど痛いんじゃないかなと思います。まあそういう釣りも自分やるんで、どっちがいいどっちが悪いなんていうことはないんですけどね、まあどっちも釣れれば俺は使うけどななんていう、そんな感じで、アラママリグ使っておりますが、まあまあまあね、こんな形のものでブラックバスが釣れるっていうだけでなんかね、自分はワクワクしちゃいますけどね。なおかつ結構釣れると45アップ、まあ50アップの確率が高いリグの一つではないかななんていうふうに思っていて、この前の3月1日の結構ね、まあ春とはいえ厳しい亀山ダムのおかっぱりとかでもバスッとね、50アップなんか釣れてくれたりしてますんで、まあまあまあね、湖全体で禁止とかにならない限りはまたチャンスがあればですね、投げていこうなんていうふうには考えておりますが、いかがでしょうかということで、というわけでですね、本日は、キープキャスト2018ですね、これですね、ドリームエクスプレスルアーズの庄司潤さんのところのルアーですね、トレジャートラップ、これを一つ、手に入れて、こういった動画でした。はい、釣り子 TV でした。